はい、どうもこんにちは、マイクです。今回は家から持ってきた水筒をリビューしたいと思います。それでは実際飲んでみましょう。早速、この中にある水筒バッテリー出していきましょう。はい、この水筒が出せたんで、実際に飲んでみましょう。はい、いい音ですね。早速飲んでいきましょう。うまーい。今日の動画は終わりたいと思います。そしたら、バイバイ。